朝ドラ、カムカムエヴリバディで一人二役を演じて話題となった俳優、宮島麻衣さん、朝ドラ常連女優と称されるなど、ドラマ、映画、舞台、センチメートルなど多数出演、活躍しています。宮島麻衣さんの昔、今現在までの学歴、経歴プロフィールや、結婚、夫、旦那について、保育士免許取得の理由や、YouTube チャンネル、Twitter、Instagram についてなど、気になったので調べてみました。宮島麻衣さんのプロフィール、名前、宮島麻衣、出身地、岐阜県恵那市、生年月日、1986年2月15日。年齢、36歳、執筆時。身長、154センチメートル。血液型、O 型。学歴、岐阜県立中津商業高校、専門学校名古屋ビジュアルアーツ卒業。職業、俳優、所属、NAC 名古屋、NAC 大阪。趣味、ピアノ、歌、マラソン、特に、朗読、宮島麻衣さんどんな人？宮島麻衣さんは、岐阜県恵那市出身の俳優。1986年2月15日生まれ、現在36歳です。映画、とめこの明日なき暴走、2012年で主演を務め、第8回大阪アジアン映画祭において新人女優賞受賞を受賞。2007年、NHK 連続テレビ小説、ちりとてちん以来、たびたび朝ドラに出演しています。2008年2月から、出身地である岐阜県恵那市の恵那観光大使を務めています。経歴。宮島麻衣さんは、中学の時に好きだったアニメがきっかけでもともと声優を志し、声優になるにはまず役者になる必要がある、との思いから、高校では演劇部に所属します。2004年、高校卒業後、専門学校名古屋ビジュアルアーツパフォーミングアーツ学科へ進学。演技を学びながら、NAC 名古屋に所属し、女優として活動を開始。インディーズ映画などに出演して演技力を磨きます。卒業後も名古屋を拠点に活動。2006年、土曜ワイド劇場温泉若おかみの殺人推理17、テレビ朝日、観光客のカップル役でデビュー。テレビドラマや CM に出演、情報番組のレポーターやナレーターとしても活動します。2007年、NHK 連続テレビ小説、ちりとてちんのヒロインオーディションで、最終選考に残りますが落選。後日、演技力を買われて、ヒロインの親友役として起用されます。朝ドラ、ちりとてちんは、貫地谷しほりさんがヒロインを務め、宮島麻衣さんは、ヒロインを叱咤激励するしっかり者の親友、野口純子を演じ、存在感を示しました。宮島麻衣さんはドラマ放送中から関連番組、イベントにも多数出演。2008年6月には、ドラマの舞台となった福井小浜市の若狭小浜御血国大使に任命されました。より厳しい環境で仕事をしたいと、2009年から活動の拠点を大阪に移し、ドラマ、映画、舞台、CM など幅広い作品に出演。2012年、映画、とめこの明日なき暴走に主演。本作は、河瀬直美さん、島田角栄さんらを輩出したビジュアルアーツ専門学校、大阪出身で、関西のテレビドラマや CM、番組タイトルなどを手掛けてきた吉浦厚弘監督の劇場長編初監督作品です。共に心に傷を抱えるストリートミュージシャンのとめことホームレスの少年スネ夫は、ふとしたきっかけで出会い、恋に落ちる。しかし、謎の心理カウンセラーに導かれ、次第に二人の抱える闇が暴走し始め、というストーリーです。
同作で、難しい役柄を自然体で演じた演技が評価され、大阪シネマフェスティバル2013で新人女優賞を受賞します。朝ドラ、2011年から5年連続で NHK 大阪放送局が制作する、連続テレビ小説5作品、スターネーション、純と愛、ごちそうさん、マッサン、朝が来た、に出演。スターネーション、2011年、駒子役、純と愛、2012年、宮崎ゆり役、ごちそうさん、2013年、野川民子役、マッサン、2015年、亀山若子役。朝が来た、2016年、鳴沢香苗役。2017年の、ワロ天下、2021年の、カムカムエヴリバディにも出演、2016年、2018年、2019年、2020年には出演はありませんでした。2013年に、ごちそうさんで再びヒロインの友人、野川民子役を演じて注目を集めた際には、西の NHK 御用達女優、とも称されました。2021年、カムカムエヴリバディでは、一人二役で出演し、同じく一人二役で出演する堀部圭介さんと双方とも夫婦の駅で共演しています。恵那観光大使、2008年2月から出身地である岐阜県恵那市の恵那観光大使に就任、様々なイベントに出演して恵那市の PR に努めています。その他、2020年1月、保育士免許を取得しています。2021年には、YouTube チャンネルを開設します。宮島麻衣さんの結婚、夫、旦那さんは、宮島麻衣さんは、2021年9月18日、自身のインスタグラムで、結婚を報告しています。インスタグラムには、鳥の形をした夫婦の箸置きの写真とともに、9月18日に入籍したと報告しています。2021年10月3日の投稿には、ウェディングフォトを撮ったことを報告。美しいウェディングドレス姿を披露しています。夫、旦那さんとなった相手の男性の方について調べてみましたが、一般男性の方なのか詳細は公表していないようで、詳しいことはわかりませんでした。宮島麻衣さんの保育士免許取得の理由、宮島麻衣さんは、2020年1月、保育士免許を取得しています。宮島麻衣さんは、自身の YouTube チャンネルで、保育士を目指した理由を明かしています。宮島麻衣さんは、30代になって母親役が多くなり、小さい子供と接する機会が増えますが、どう接したら良いかわからず悩んでおり、どうにかしたいと思っていました。子供とのコミュニケーションがスムーズにいかないのを自分のせいだと考えていたりと、しんどくなっていったと言います。そして、子供の心理や発達段階をある程度知っていたら、自分自身が悩みすぎず、気持ちよく接することができるのではないかと思い、保育士免許取得に向けて勉強を始めたのだそうです。保育士の勉強は、YouCanの通信講座やブログ、Twitter、YouTube などいろいろ活用しながら、約2年間勉強したそうです。宮島麻衣さんの YouTube、2021年2月に、自身の YouTube チャンネルを開設しています。保育士免許の勉強や、ピアノの演奏、歌、イラストなどを披露したりと、様々な動画を投稿しています。宮島麻衣さんの人となりを伺うことができます。宮島麻衣さんは、YouTube チャンネル以外にも、Twitter、Instagram ブログのアカウントを持ち、出演情報やオフショットなどの投稿、発信をしています。朝ドラ、カムカムエヴリバディ、
宮島舞さんは、2021年11月からスタートした NHK 連続テレビ小説、カムカムエヴリバディに出演、朝ドラ出演、通算8作目となります。宮島舞さんは、赤粒きよこ、赤西きよこ、役、初見、役の一人二役を務めます。カムカムエヴリバディは、昭和、平成、令和を通じ、京都、岡山、大阪を舞台に、ラジオ英語講座と共に歩んだ親子3世代の100年間を追い、恋に仕事に不器用ながらも自分らしく生きる姿をリレー形式で書くオリジナル作品です。宮島舞さんが演じる、荒物屋、赤西、のおかみさん、赤粒きよこ、赤西きよこ、は、近所から、ケチベイ、と陰口を叩かれていた夫、吉兵衛、堀部圭介さん、を支え、息子の吉右衛門を優しく包み込む献身的な女性です。吉右衛門ちゃん、今日からちょっぴり大きくなりましたよ。赤西屋のオフショットです。三人揃っていい笑顔ですね。朝ドラ、カムカムエヴリバディ、シャープカムカム、アット朝ドラアンダーバー BK アンダーバー NHK、ノベンバー12、2021。また、2022年1月28日、第62回、で、若き日の赤粒きよこを演じた宮島舞さんが再出演。一人二役で蕎麦屋の娘、初見役を演じています。宮島舞さんが第1話に登場すると、朝ドラファンから大きな反響がありました。番組の公式ツイッターが、第1話の放送後、しりとてちんの純ちゃんが、優しいお母さんになって帰ってきました、と宮島舞さんの写った場面写真を添えて投稿すると、多くの朝ドラファンが反応。うわい食堂の純ちゃん、初回から純ちゃん来た、と歓喜の声が上がりました。荒物屋、赤西、のきよこさんはただいま臨月、転ばんように、気をつけられよう。シャープチリとテチンの純ちゃんが、優しいお母さんになって帰ってきました。朝ドラ、カムカムエヴリバディ、シャープカムカム、アット朝ドラアンダーバー BK アンダーバー NHK、オクトーバー31、2021。宮島舞さんの、カムカムエヴリバディ、以降の最新出演情報は見つけることができず、わかりませんでした。2022年もどんな作品に出演するのか、YouTube、ブログ、Twitter や Instagram など、これからの活動もとても楽しみです。以上、俳優の宮島舞さんについて、でした。có ngồi đâu? Cái áo là? Bị cún cơm. Ngồi với cún à? Cún ăn bát, cún ăn cơm gì? Mình ăn cơm với trứng rán. Ok. Em tôm đút cho anh cún nha. Anh cún nha. Xong rồi mồ hôi không có. Rồi. Có lạnh không? Ừ. Rồi cái cún này. Mồ hôi cún này. Mà là có ngơi cún ơi. Mày muốn đắp kính không? Đấy, ngồi im này. Hư nha. Cái đòi trên TV. Có muốn đắp kính không? Bơ mà. Ăn xong rồi xem. Thôi xong.
ơi đừng dăm chân lên lấy đây lờ cho nhịn ra. Ăn cơm có xem tivi ai hơn thế ta cầm gói giấy vào đây cho bố. Túi túi giấy đâu, túi giấy kia kìa, đây này đi ra cầm túi giấy vào đây. Đi ra cầm túi giấy vào đây nhanh lên, túi giấy kia kìa. Đây túi giấy gì đất gì cái kia đây này, giấy chỗ cái thảm này. Đây đây mà đây. Anh ơi biển nữa. Này Tôm cũng đau rồi. Thank you.
sinh nhật. Dạ. Dạ, con thích cơ. Đúng rồi. Ừ. Đó. Ê, kinh thế mạnh này. Đâu ra hạt đỗ ở đây nào. Ăn xong rồi xem. Ừ, xong lúc nha. Không thích cho. À. Ở đâu đi. Ôi giời. Anh Nga. Tập hợp bắp ra. Tập hợp bắp ra. Ôi giời sao cùng chứ. Ừ, ngon. Đấy. Này. Thank you.